クロエ、見ててな。クロエからもらったもの、ここに、残ってるよ。いやいや、これカウントダウンの秒数舐めてるだけだから、どうということはない。クロエ大好き。今日はこれでいいやじゃないよ。でもなんか、これでいいやとかいう雑感嫌いじゃない。ちゃんとこれでいいやしろよと思うけど。